今からタバコ一服吸うて帰るところです。こんなん作った、ちょうど頭割れてる木があったから割れ目咲いて、そこの隙間に一個だけ焦げ粘土入れたらずっと燃えてる。うわ、すげえ。丸太で一本でこれだいぶ燃えると思う。一応こけへんように木でやったけど、その木が燃えてきた。もうこれでこけるかな。こんなんなった。1時間ぐらい何もせんと燃えっぱなし。ほら、これ風があるからこんなんやけど、風止まったらすごい火柱大きくなって真上に